ちょっと多いっすね。まあでもこの間も3月も706あったんですね。そうは変わらないんだ。7グラムアップ。この間3月の時は増えたんですよね。25が増えてたから。動きが少ないですかね。もしかして。もうなんか5年と何ヶ月ですよね。この5年とまあ2ヶ月か。まあ今ちょっと6分とかスタートですか。スタート。ストップ。80回。お家でもそのこう見ててこう動画あるんでしたっけ？そう朝あ、すみません、お家でのコッキング見せて。声出てますね。わかりました。あいつと信頼関係しました。こういう感じ。今はこんな声出さないですよね。そうですね。この長い間泣いてたこともないんで。ごめんね。ちょっと悪いね。悪いね。この今朝も今のは朝ですよね。昨日も声出てました。そうずっと声出てました。泣いてない時があります。呼吸の音が聞こえないのは普通だけど、ちょっと姿勢らしい音が少ししますね。心はまあリズムと音は悪くないかなとは思うんですけどね。わかりました。もう一回レントゲン取ってみます。ちょっと取る前に酸素化しますので、酸素の点入れさせてください。それで少し状態良くしてからね。要はさっきのさ、歯茎の色がちょっともうちょっと赤みがかったピンク色があるんですけどね。一応ピンク色はしてるんだけど、なんかちょっとね、死んだピンクだからさ。
かじっちゃうかもしれないです。あ、そう。プラスチじゃあこックです。っちにしようか。こっちもかじるけど、こっちもかじるそうですね。あれかじるよりマシかな。はい。高島君ごめん、こっちのページでやろう。かじるかも。プラスチックも溜めてますね。あ、やっぱり入れて食べる方はさ、どうなの？めちゃくちゃしっかりいっぱい食べてるって感じなんだけど、食べてないわけじゃなくて、ペレットも口もしもそこそこペレットはこの子チモシー食べる？そうですね。ペレットそんな好きじゃないので。チモシーの好きなの？そうですね。ペレット最近ちょこっと食べるようになったけど、2グラムぐらい。ペレット2グラムで、ほとんどチモシーがそうですね。何グラムぐらい食べる？それも多分15あると思う。はい。その他は？その他おやつとあと小松菜、生の野菜ね。はい生の小松菜。これは何グラムですか？でも葉っぱ1枚分ぐらい。小松菜もやってもさ、6か7グラムぐらいにしてください。1枚食べたら問題ないけど。なんで太るのじゃあ、ナッツあげちゃいます。ナッツは何グラムぐらい食べるんですか？ナッツ何個2なんかこれぐらいのうちのやつ2個ぐらい。こんなの2個？大きいですね。それは多分